今回は大阪第二の繁華街、難波周辺にあるホテル街を取り上げます。聞いたところによると、ホテルがどんどん閉店していっており、もはやホテル街が崩壊寸前になっているとのことでした。一体何が起きているのでしょうか。この動画では難波にあるホテル街の始まりから現在、そして今後までを歩きながら紹介いたします。大松のどこでも探検隊では今後も皆さんに楽しんでいただける動画をたくさん作成しますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ということで、私は大阪メトロ四ツ橋線の難波駅にやってきました。難波といえば他にも様々な路線が通っており、四ツ橋線の難波駅は少し影が薄い気もするのですが、今回紹介するホテル街の最寄りが四ツ橋線の難波駅なのです。なのでここに降り立ったというわけです。とりあえず地上に出てみます。結構地上に出るまでが長いので疲れます。なんか8番出口みたいですね。地上に出て振り返ると、やったら目立つピンクのラブホテルがあります。ちなみに夜になると意味わからんくらい光ります。ピカピカすぎてなんかの条例に引っかからないのかって思うくらいピッカピカ。入るのもためらうだろうって思うんですけど。ちなみにこのホテルはここ数年でリニューアルオープンしたばかりで、撮影時点では営業していたのですが、このホテルは2025年1月20日に閉店してしまいました。ここ以外にも最近閉店したラブホテルがたくさんあります。さすがに何か理由があるに違いません。さて、今回取り上げるラブホテル街があるのはだいたいこの辺り。難波に乗り入れているどの路線からも歩いてすぐです。アクセスいいですな。さて、右に曲がってまっすぐ進んでいきます。左側にラブホテルがいくつかありますね。今となっては知ってる人がほとんどいないと思うのですが、実は私のチャンネル名、開設当時は大松のディープ探検隊でした。ディープスポット全然取り上げないし、なんか違うなーってなって、今のチャンネル名、大松のどこでも探検隊に改名した経緯があります。でも今回はゴリゴリのディープスポットを取り上げていますね。ひとまずブラブラ歩きながら難波にホテル街が形成されるまでをお伝えしていきます。では先に日本でのラブホテルの始まりについて簡単に説明していきます。始まりは第二次世界大戦後でした。第二次世界大戦後は戦災で家をなくした人がいたり、住宅事情も悪く狭い家屋で子供の目を気にせざるを得ない夫婦が多くいました。そこで労働者の宿泊所として使われていた和室が、いわばそういう行為をするための場所として流行するようになったのでした。経営者側からもこれにはメリットがあり、宿泊客と異なり行為をしたらすぐ帰っていくので来客の回転率が高かったことで、経営者もこれは儲かると喜びました。さらに銭湯もない時代に風呂ありますと掲げたこともあって、宿は日本中で大ブームとなりました。その後1963年には長距離ドライバーやドライブ帰りの家族客をターゲットに石川県にモテル北陸というモーテルが開業します。モーテルはチェックイン後、部屋の近くまで車で行ってから室内に入るという通常のホテルとはちょっと違うシステム。そのためモーテルのドアは屋外にあり、アパートのような構造が一般的となっています。しかし経営者の考えとは異なり、行為を目的にしたカップルや夫婦などが多く訪れることになりました。そこで経営者側も需要があるんならということで経営方針を転換して、現在のラブホテルにも採用されているいくつかのシステムを生み出したようです。モーテル型のラブホテルはどんどん他の地域にも広まっていき、
1968年には1413件にまで拡大。その後、都市型のホテル、今の一般的なラブホテルもどんどん開業して、ラブホテルという呼び方も一般的になりました。しかし1984年に風営法が改正されたことがきっかけで数はどんどん減っていっています。それまでラブホテルは一般のホテルや旅館と同じグループに属していましたが、改正に伴ってラブホテルは風営法により店舗型性風俗特殊営業と規定され、一般的なホテルや旅館とは切り離されることになり、警察の監督下に置かれることになりました。現在は一般的なホテルや旅館として申請して、入ってみるとラブホテルっぽいサービスを提供しているところもあったりするみたいなので、パッと見では区別がわからなくなっていたりします。いろいろありながら日本のラブホテル文化は長く続いているというわけです。さて、難波の話に戻ります。今私が歩いているのはこの辺りですが、もう少し西側になにわ新地と呼ばれる今でいう風俗街がありました。なにわ新地は1912年、南の大火と呼ばれる大火事が起こり、新地は移転することになります。移転先は今も営業を続けている飛田新地です。難波から新地はなくなったものの、その周辺、幸い火の手から逃れた場所には芸妓さんが踊ったりするお店などが残りました。わかりやすいよう現代風に言い換えているので、ちょっと本来の意味と外れているかもしれませんが、すいません。そういったお店が先ほどお伝えしたそういう行為をするための場所に転換していきました。それがこの辺り、今ホテル街が形成されている場所とあまり変わりません。1960年頃には今よりもたくさんのホテルがあったようです。で、時は経ち1980年代、トルコ風呂というものが登場します。いわゆるソープランドのことです。トルコ風呂という名前はトルコ人留学生の抗議によって使われなくなりましたが、数は減りながらも地図上のこの辺りのエリアに現在もソープランドが点在しています。普通に人通りも多いエリアなのですが、お店に入る人すごいな、勇気あるな。今ラブホテル街が形成されているのはこの辺り。北側からは多くのラブホテルやソープランドがなくなったという状況。一応今も営業しているホテルはあるんですが、ホテル街とはとても言えません。ポツポツある程度で、北側からラブホテルやソープランドが消えて今何になっているかというと、ファッションの街アメリカ村があります。1960年代まではこの辺りは倉庫や駐車場に混じってラブホテル、旅館があるくらいのほぼ何もない街でした。しかし1970年代以降に繁華街である心斎橋の近くにありながら土地価格が安いという条件を魅力的に感じたデザイナーたちが店を構えるようになり今に至ります。今ラブホテル街が形成されているのは道頓堀川より南でも、道頓堀川北側すぐのソープランドは現在もいくつか残っているのが面白いです。私はマジで行ったことがなくて全然仕組みがわからないので、今度社会勉強として合法的に行ってみたいとか思っていません。簡単にマップにまとめるとこんな感じ。道頓堀川北側にソープランドといくつかホテルが点在していて、川を挟んで南側に縦に長くラブホテル街。途中広い道路とか挟みますけど、そんなの関係ねえようです。ですが最近になってホテルの数がどんどん減少しているのです。特にマップで見るとこの辺りは閉店が相次いでいます。最初に取り上げたバカ目立つスイーツホテル以外にも取り壊しやら閉店ばっかり。まずここにあったラフィーネ、プロバンスの街に奏での3つのホテルが一気に閉館しました。ラフィーネとプロバンスは老朽化とホームページで説明されています。
かなではここ数年で名前が変わってホテルのコンセプトも一新されていたにもかかわらず閉店。そんなことから老朽化もあるだろうけど、絶対他の理由があるだろうと言いたいところですが、まあいいでしょう。今回取り上げる内容とは関係ない話ですが、営業中はでかい道路真横で目立つことから、目隠しに植栽が置かれていました。ホテル解体のタイミングで誰も持ち主として名乗りを上げなかったことから、持ち主不明として処分されていました。他にもローランというホテルは50年この地で営業を続けてきましたが閉館し、現在は解体作業が行われています。その横のエイジというホテルはまだ営業していますね。多分このホテルもローランと同じくらい長く営業しているように思います。他にも至るところで更地やら解体中になっているところが多いです。関西のまちづくりについて SNS で発信されている健太郎さんのポストを参考にすると、3年以内に閉店したホテルが数多くあります。マップは健太郎さんに許可を得て作り変えたものですが、やはりホテル街南側での閉店が特に多くなっているようです。この周辺で何が起きているのかというと、新今宮から大阪駅を結ぶなにわ筋線が2031年に開通予定となっています。そのため絶賛各地で工事が行われています。そしてホテル街の付近になにわ筋線の新駅である新難波駅が設置される予定です。お察しいただいていた方も多かった気がするので、動画の後半でお伝えしてすいません。駅設置予定地周辺ではバスターミナルがなくなったり、いくつかの建物が解体されていたりしますが、明らかになにわ筋線の工事と関係のあるものです。ホテル街は基本的に線路や駅の設置予定地からは少しだけ離れているので、直接工事とは関係なさそう。では一体なんでなんだというと、駅が新しく設置されるということで、様々な企業により土地の買収が行われています。ホテル街北側で解体中のホテルだけは線路のすぐ隣なので、もしかしたら工事と何らかの関係があるかもしれません。で、閉店と解体相次ぐホテルの跡地はというと、普通のホテルが建設されたり、一時的に駐車場として利用されていたり、様々です。難波にターミナル駅を持つ南海電鉄もラブホテル跡の土地を取得。今は駐車場として一時利用しています。また大阪メトロも同じく周辺の土地を取得しています。特に南海電鉄は難波が主戦場。グレーター難波という中長期計画で、簡単に言うと難波をよりいい街にすると定めています。その計画の中でホテル街南側周辺はライフステイ競争エリアと定められており、マンションのほかホールや展示場など都市機能を備えた難波の新都心を目指すとされています。今後どうなるのか動きを見守っていきたいところです。ただ個人的に新難波駅も単式ホーム2面2線でそこまで大きい駅でもないですし、あくまで途中駅ですし、ぶっちゃけ大規模な開発はそこまで期待できないような気もします。最近だとラブホテルだったバリアンリゾートがホテル K6 という普通のコンセプトホテルになったり、他にもラブホテルが普通のホテルにリブランドされるという動きも起きています。駅のすぐそばがホテル街はあんまよろしくないですし、そもそも行く側も気まずいです。田舎の駅とかならまだギリギリわかるとして、大都会難波ですからね。そりゃこのような状況になるだろうなぁと思います。ですがホテルに行く行かないとかは置いといて、見慣れた風景が変わっていくというのはなんだか寂しいものです。大規模な開発は期待できないとしましたが、なにわ筋線の開業でどのように難波の街が変わるか楽しみです。今のところ残っているホテルもどうなるんでしょうか。業者から買収の話とかは来てる気がするんですけど、
とにかくこれからに注目です。個人的には難波の良さは潰さずに慎重に都市開発を進めていってほしいなと思います。というわけで今回の動画は以上です。この動画がいいと思った方はぜひチャンネル登録や高評価をお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。